巨人阿部監督、今日は横川が悪い、小林のリードは悪くない。その前にね、4回に失点を自分でどう思っているか。キャッチャーからしたら、今日は配球にならないですよね。初球、ほぼボール。バッターに対してね、それじゃ配球にならないしね。それを配球させるように、ピッチャーとしてやってほしいと思います。だからファームに行ってもらいます。先発って、それくらい責任があるので、ちなこの前井上が打たれた時は大城も反省しろとコメントした模様。こいつ二軍監督時代から横川嫌いすぎやろ。阿部はまだこれでもメタの根に持ってそう。結局阿部がただ小林好きで大城嫌いなだけで草。にわかかよ。二軍監督時代に豆潰したらしく不調だった横川を晒し投げさせたの知らねえのか？知ってるが。まあ AB やしな。AHRA と同じことすんな気に食わなくても2失点で済んでんなら爆発するまで投げさせろ。今日の阿部コメントいろいろとヤバすぎて草。井上と大城の時は大城叩いてたのにおかしいな。小林が好きで横川が大嫌いだから全部横川のせいにしたろ感すごいな。藤波が投げた時キャッチャーに文句は言わんだろ。横川のことガチで嫌いなんやな。阿部って小林のこと嫌ってるんだと思ってたけど違うのか？横川っておまた信者だから首脳陣からの受けが良くないのもわかるわ。さすがに阿部の態度は露骨すぎやが。ご視聴ありがとうございました。